マーケットアナライズプラス BS1212 毎週土曜日朝6時放送。それでは1週間を主な指標で振り返っていきましょう。まずは日経平均からです。はい、今週は下げがかなり強くなったという状況ですが、ゴールデンウィークが明けて最初の週という状況なんですね。もう本当に1週間前がうまく取れば10連休になるという大型連休だったことが思い出せないぐらいにこの1週間本当に中身が多かったなというふうに思います。この縦に1本線が細い線が入っている、これが4月と5月の月替わりです。5月の2日、1週間前の月曜日が連休の谷間ですね。その後日本は3連休に入りまして、その翌日のこの小さな陽線がありますが、これが先週金曜日の動きです。でこの3日間日本が休んでいる間にアメリカで FOMC が開催されまして、いよいよこの QT 量的引き締めが正式に決まった。で 0.5% 利上げがあった、それに絡めて、アメリカニューヨーク、後ほど壁谷さんが詳しくお話ししていただけると思いますが、この FOMC の内容はですね、株価ニューヨークダウはそれまでに1000ドル上げて、で、1000ドル下がったという状況です。ただ日本は3日間休みだったがために1000ドル上がったという部分の評価がまだされていなかった分だけ、週明け、飛び石連休の谷間の金曜日はプラス方向だった。しかし週が明けてからかなり厳しかったという状況ですね。月曜日に700円近く下がり、でその後ニューヨーク市場がまたニューヨークダウで大きく下落する中で、日経平均下に叩かれては少し戻し、下に叩かれては戻しという状況できて、木曜日に500円近く下がるという動きになりました。はい、トピックスです。はい、決算発表がありまして、後ほど出てきます。トヨタが今回大きく下落した影響もありまして、トピックス大型株が少し軟調な動きでした。しかしここには提示してませんが、新興市場、東証グロース市場、今でいう東証マザーズ指数はもっと大きく下がっておりまして、やはりこの新興企業の、小型グロース株ですね、小型成長株の下げがさらに一段と拍車がかかってしまったという大変厳しい週間だったように思います。はい、ではここで鈴木さんが選ぶ今週の良かった銘柄と悪かった銘柄を発表する鈴木和之の今週の MVS のコーナーです。お願いします。はい、決算関連の銘柄です。まずそのトヨタです。今週は水曜日のザラワ中、午後1時半少し前に決算発表がありまして、前期2022年3月期は史上最高利益を更新しました。営業利益で4割近く増えて2兆9900億円。そして今期の見通しですが、今期はマイナス 20% 営業利益、23年3月期は2兆4000億円で出してきたという状況です。しかし前期22年3月期にこれほどこの工場を再開しては止め、再開しては止め、半導体不足、それから上海ロックダウン、さまざまな影響があって、その年間の計画を何度も下方修正を余儀なくされた。その中にあって前期22年3月期に史上最高利益を更新してきたというのはやはり相当な力だと思います。販売努力が8600億円のプラス要因で、為替が円安に触れたことで6100億円のプラス要因。ただその原価が相当上がっている、それから経済が少し再開されてますので出張旅費が再び加算できて、合計すると6000億円ぐらいコストが上がっているというマイナス要因があって、プラスマイナスして前期は最高益更新で、今期為替前提115円という非常に余裕のある見方で、営業利益は2割減益というものを出してますが、そのどこの部分を評価したか、自社株買いも大規模に2000億円の自社株が発表してますが、しかしザラワ途中から水曜日売られてしまって、木曜日も小幅続落という形になりました。続いてはソフトバンクグループ。はい、こちらはこれは木曜日の引き後に決算を発表したのですが、その木曜日決算発表前に株価が急落しまして 10% 近く下がってしまっているという状況です。この下げもやはり決算を先取りするという動きが多分にあったと見られますが、しかし決算発表した後金曜日はほぼこの木曜日の下げを取り返す分ぐらいに上昇しているという状況です。もうすでに、過去面で伝えられておりますが、前期22年3月期は最終損益が赤字1兆4600億円、2年前に赤字の9600億円を発表しました。ウィーワークを、これは減損したという、減損処理したことによって1兆円近く赤字を計上しましたが、今回は、保有銘柄ほとんどの部分の減損というか、評価損を計上したことになりますね。1兆4000億円です。マーケットの評価はそれだけ厳しかったという状況ですが、ただ株価の方は決算発表を受けて急上昇しているという動きになっています。はい、
これも決算発表がありました。むしろこれ週明け連休明け月曜日に NTT と親会社 NTT データが午後1時に記者会見を行うというなんか思わせぶりなニュースが流れてぐわーっとこう変われた。スワ NTT グループの再編か、NTT データに対してひょっとしたらドコモと同じように TOB をかけて完全子会社がするかもしれないという、そういう思惑がまず先行してしまったというのがこう出来高と株価の大きな上髭につながっています。結局それは海外子会社を再編するというニュースにとどまったわけですが、決算発表の2日前にそういうことをしなくてもいいなというふうに思うんですが、で実際に決算発表が出てきて、これも前期22年3月期は大幅増益5割増益営業利益ですね。で今期も 11% 増益なのですが、この NTT データというあるいはソフトバンクグループという非常にきらびやかな今風な企業が 10% 増益ぐらいのものですと、かえってマーケットは今相当厳しい評価になってしまう。3割4割増益のものをこのデジタルトランスフォーメーションの社会では期待されていた銘柄にはそれぐらいのものを求めてしまうという状況なんでしょうね。株価の方は大きく下落してしまっているという動きです。はい、続いて良かった方を見てみます。はい、これ三菱自動車、先ほどトヨタとは逆に三菱自動車もこれ決算発表がありまして、前期22年3月期は黒字転換営業利益800億円で、今期は 3% 増益900億円ですが、為替前提も122円、トヨタが115円で今期前提組んでるんですが、三菱自動車は122円。しかし今期プラス方向で曲がりなりも 3% 増益で出してきたという部分が市場の評価を上回った形になってますね。三菱自動車がじりじり高値を更新しますが、今週はこういう動きが目立ちました。いわゆるこの新興企業に代表されるような IT 企業デジタル、NTT データですね、そういうものが少し厳しめに見られていて、三菱自動車に代表されるような重工長大型のビジネスが決算が多少悪くても、マーケットはプラスの方向に評価するという動きですね。同じように神戸製鋼所です、これも前期が 2.8 倍、営業利益が860億円、だいたい800億円ぐらいの営業利益のものが多いですね。で今期はマイナスの 8%、 23年3月期は若干減益なんですが、前期復配からその前の期に復配して前期が40円配当、今期の配当見通しは出していませんが、神戸製鋼所は日本製鉄やゼフィホールディングスが今期の見通しは出せないという決算発表の内容でしたが、神戸製鋼所の場合は今期見通しはしっかり出してきた 8% 減益ですが、そのあたりから株価は急上昇するという動きになっています。さらには IHI ですね、これは一歩先に決算発表しました、前期22年3月期がこれも 2.9 倍、815億円の営業利益です。で今期がマイナス 8% ですが、やっぱりこれは航空機がボーイング向けにまだエンジンの部分はほとんど伸びてませんが、しかしパーツが伸びている航空機のですね、それから水素のガスタービンが伸びている開発に着手している、環境装置が伸びている、それからアンモニアに向けて防衛関連でもある、そのあたりから株価はじりじり上昇しているという動きです。これはラストになりますが J パワーですね、電源開発です。これは史上最高利益更新ですね、前期が営業利益がプラス 12% 860億円、で今期がプラス 26%、 前の期は電力卸、これは B2B の会社ですので卸売電力の数量が相当伸びて過去最高期を更新した、今期は数量も伸びるんですが、それ以上にここから電力料金の引き上げというのが出てきますので、小売ではないんですけど、法人向けの販売が相当伸びて、そのダブルの効果で、業績が 26% 最高益を更新するような形で伸びてくると、それが大きく評価されてますね。はい、マーケットアナライズプラス BS1212 毎週土曜日朝6時放送。